TikTok ショップを顔出しなし、地声なしでやったらいくら稼げるのか、83日目の収益を発表します。動画投稿本数1本、再生数45,400回、商品インプレッション55,200回、商品クリック数1,200回、販売数15点、売上73,900円、推定成果報酬9,300円、累計推定成果報酬69万3,723円になりました。よっしゃ。